オッケー。いいよ。いくよ。いいね、打球。バット。いい上がり方だ。いい角度だ。このね、笑わせながらだんだん辛くなる。角度がいいね。このぐらい数あるとないよ。ド M の新井さんがうずうずしてきました。さあさあさあ。